はい。はい。温まっちゃってるし、あれやっぱり揚げちゃってっからダメなんじゃないかな。全然なんないね。あ、こっちね。エンジンの前の方から鳴ってんね、これは。ね、ああ、なんか前の方から鳴ってんな。ベルトをもう貼りましたからね。他の方、中エンジンの内部かもしんないね、これ。病院じゃなきゃいいですけど。いや、前の方からすげえ鳴ってんだよな、エンジンの方から。だからエンジンがだからマフラーって言うんですけど、マフラーじゃないね。こっちの方がすごい気になる。